グラン大手町ハイツ201号室のお部屋です。先に収納を移します。収納はこのようになっております。奥行きが深いので物がたくさん入れれます。こちらハンガーもかけれるので、服を多く持たれている方でも大変便利となっております。次にエアコンを移します。エアコンはこのようになっております。こちら綺麗なエアコンが設置されています。お部屋の周りを映します。バルコニーがこのようになっております。こちら物干しがかけれます。こちら洗濯機置くスペースとなっております。お部屋探しは三福総合不動産相田松平前店でよろしくお願いします。